ニボワールでは5月8日頃から南部の最大都市アビジャンや中部の都市ムワケで一部の兵士が給与の支払いなどを求めて街の中で銃を発砲したり道路をバリケードで封鎖したりしているということです。5月14日には兵士の行動に反発した市民のデモに対して発砲があり少なくとも5人が怪我をしたということです。コートジボワールでは今年1月にも一部の兵士たちが給与の引き上げなどをまとめて軍の司令部を占拠するなどの騒ぎを起こしています。こうした状況にコートジボワールの日本大使館ではコートジボワールに渡航滞在する人に次のような注意を呼びかけています。報道などから最新の情報を入手する。不要不急の外出は避ける。デモや集会には近づかない。軍関連の施設やその周辺では一部の兵士と鎮圧にあたる軍との衝突が起きる恐れがあるので近づかない。コートジボワールの日本大使館ではこうした注意を呼びかけています。安全情報でした。こちらは NHK ワールドラジオ日本 NHK の国際放送です。次の短波での日本語放送は日本時間の午後4時からです。午後4時からの日本語放送はアジア大陸向けの 11.825MHz、 東南アジア向けの 15.280MHz でお伝えします。繰り返します。午後4時からの日本語放送はアジア大陸向けの 11.825MHz、 東南アジア向けの 15.280MHz でお伝えします。こちらは NHK ワールドラジオ日本 NHK の国際放送です。